こでかいな。そこでかくない？なんか自転車がでかかったら顔もでかい。から入ろうとしてる。じゃあお散歩してようか。お散歩。ちくしょん。入っちゃった。これで走れる。出た。こっちの方がいいんじゃん。向こうで見える？あっちがいい。一回試しです。じゃあゆっくり。手置いてほしい。手置いてほしい。丸まってるやん。ゆっくり。すごいな。めちゃくちゃキョロキョロしてる。スピード出したらどうすんねや。スピード出してみて。グラグラしちゃうねんって。お座りしてる。みんないつも公園何して遊んでるの？お肉はサッカー。そっか。ドッジボールとか。へえ。今日人少なくない？だから自転車。お本当はちょっとドッジとかあ、そうなん。友達とか。でも6人でも11人でも2人はさすがに蹴り合いしかできない。ってるで。顔は映らないんですけど。別に顔映ってもいい。いろんな人が見る。だけど、これ。自転車でわかるやん。初めて？自転車初めて。そうやな。だって子猫ない。